多くの人は、タバコをやめたいと思っていても、なかなかやめれません。私ももう30年前なんですが、タバコを吸ってました。そして、毎日のように禁煙をしました。でも続かないんですね。1日で挫折、または3日で挫折。まあ、人が吸ってるとですね、ついつい1本ちょうだいっていう感じでですね、まあ、禁煙がですね、続きません。やめる気持ちがあったとしてもですね、吸いたい気持ちがある以上はですね、もう何十回、場合によってはですね、まあ、何百回禁煙したけども、できなかったというのが、現実でした。ところがですね、クリスチャンになって、少し経つとですね、吸いたくなくなったんですね。まあ、我慢してやめるというよりもですね、吸いたい気持ちがなくなった、もう依存しなくなったという感じでしょうかね。つまり、タバコとかお酒に依存している限りですね、それをやめることはできないという感じでしょうか。ですから、もっと本当に、素晴らしいものに依存すれば、タバコやお酒をやめられるということになります。むしろかえって今ではですね、吸いたくない、もう逆に、タバコやお酒に対する嫌悪感があるぐらいですね。依存してないということはとても大事なことです。まあ、クリスチャンにとってですね、なぜタバコがダメなのかということなんですけれども、もちろん、医学的にもですね、タバコはとても有害であると。がんにもなるし、またいろんな内臓、人間の体にとってですね、いろんな問題が起きるとされています。頭では分かっています。肺の中が真っ黒であるというのもあまり嬉しいものではないですね。ただ私も、スモーカーでしたから分かりますけども、ちょっとストレスのある時、ちょっとイライラする時ですね、一服すると美味しいというね、まあ、ニコチンの薬理作用でしょうか。あのふわっとしたリラックス感がですね、なかなか、まあ、魅力的であるということでしょうか。つまり、そのタバコを吸うことによって、まあ、気分を、ね、この和らげたいという気持ち、これは、体がそれを覚えてしまっているということでしょうかね。でもやっぱり何か最近はですね、タバコ吸ってるだけで罰金を取るような、そういう街も増えてきましたよね。だんだん、スモーカーにとってはですね、住み心地の悪い世の中になってきたんでしょうか。まあ、ある意味ではいいことなんですが、ただ、タバコを吸う人にとってはですね、このやめられない気持ちがあるのはどうしてくれるんだという気持ちもあるんではないでしょうか。そこで、今日皆さんにお勧めしたいのはですね、自分の力ではやめれないんだということですね。まあ、やめられる人もいるかもしれない。自分の意思でやめられる人がいるかもしれないけども、基本的にはですね、自分の力ではやめれない。それが本当の、現状ではないでしょうか。ですから、やめようやめよう、私もそうでした。やめようやめようと思えば思うほどやめれないと言いましょうかね。まあ、聖書で言えば罪の奴隷という感じで、奴隷ですから鎖がついています。その鎖を自分で切ることはできない。奴隷なんか嫌なんだけども、タバコの奴隷なんか嫌なんだけども、鎖がついてるから自分ではその奴隷から解放されることできない。誰かの助けが必要であるということですね。ですから皆さん、ぜひぜひ、私が、タバコをやめれるようになったと同じように、皆さんもタバコがやめられるという、私は信じますので、もしよければですね、私のこれから祈る祈りを聞いてくださって、
それに対して本当に、自分の力ではやめれない、どうかやめる力くださいと、そのように、同意してくだされば、皆さんの心にその方の力が注がれて、その鎖が断ち切られ、タバコを吸わなくなるようになると信じます。大事なことは希望を持つことですね。もう諦めて、もうダメなんだ、もうやめれないんだから、もう吸っちゃおうというのではなく、自分の力ではやめれないから、ね、誰かが助けてくれるならば、やめたいという希望を持つこと、それから、私も30年タバコをもう吸ってないんですけども、やっぱりタバコを吸わないことの方が健康的であり、お金もかからないし、匂いもしないし、逆にかえって、調子がいいんだということをね、言ってください。そして、聖書ではですね、私たちの体は自分のものではない、ね、イエス・キリストによってですね、まあ借りてるという感じでしょうかね。だから自分たちの体をですね、乱用、悪用してはいけない、つまり人のものを汚してはいけないということでしょうかね。私たちの体も、これはこれを、この体を作った方のもの、この方を与えてくれた方のものなんですね。ですから私たちは自分のものだから乱用してしまうんですけども、自分のものではなく借りてるんだから、正しく管理しなければならないということですね。それからもう一つは罪という問題があって、人間は自分の罪によってですね、束縛されているということですね。ですからタバコの束縛っていうのがあるんだ。でそのタバコの束縛に対して、断ち切ることができるのは、イエス・キリストの十字架の力、イエス・キリストの血潮によって、初めてその罪の束縛を断ち切ることができるんだということをぜひ知ってほしいんです。そしてこれから祈る祈りは、まさにその十字架の力、イエス・キリストの血潮の力、その力によって断ち切ることができるという祈りですね。ですから皆さんが、とにかくタバコがやめれるんだったら、その祈りを受けてみよう、ね、あの人のようにやめれるんだったら、ぜひやめたい、そういう気持ちを持ってですね、祈りを受けてください。それではこれから祈りますので、もし皆さんね、祈りを聞いて同意されるならば、最後に一緒にアーメンと言ってください。そして1回だけではないね、何回かこのビデオを見てですね、繰り返し祈るならば、なおさらはっきりと確実にやめることができると信じます。それでは、お祈りします。天の父様、私たちはタバコに依存するのではなく、本当に依存するべき方に依存したいです。今聞いている方々の方々がタバコに依存して、タバコに束縛されてますけども、その束縛を断ち切ってください。あなたの血潮によって、あなたの名前によって、その束縛を断ち切り、タバコが嫌いになるようにしてください。そしてタバコを吸った時に苦くなるように、まずくなるように、吸いたくなくなるように導いてください。そしてイエス様、どうぞ解放し、タバコを吸わなくなるように助けてください。タバコに依存するのではなく、あなたに依存するようにしてください。イエス様、お願いです。助けてください。ここにいる方々のタバコの霊を追い出し、断ち切ってください。その束縛を断ち切って、タバコの奴隷から解放してください。イエス様、お願いします。そして、体を健康にすることができるように、タバコを吸わなくなるようにできるように、助けてください。イエス様、お願いします。タバコの霊を追い出してください。断ち切ってください。解放してください。タバコを吸わない人生に変えてください。お願いします。イエス様の御名によってお祈りします。アーメン。アーメン。